ローモンド湖はスコットランドローランド西部、ハイランド南部に位置するロハホ、古城の島かつてのスターリングシャーとダンバートンシャーの境界線であり、現在の行政区画スターリング、アーガイルビューとウェストダンバートンシャーが湖に接し、南岸はグラス号から23キロ北に位置する。この淡水湖は長さ39キロ、幅が8キロである。表面積は すべてのスコットランドの湖庄のうち最大湖は国定公園の一部となっている。標高974メートルの山弁道モンドが東岸にそびえる。湖上には小島が浮かぶ。最大の島はインチマーリン。帝子のように戦士時代に作られた人工島がいくつかある。現在、湖は南西岸にあるロッホローモンドゴルフクラブで有名である。 スコティッシュオープンなどの国際大会の会場となっている。湖岸の街、バロッホからクルーズを楽しむこともできる。1976年1月、ローモンド湖はラムサール条約登録地となった。ロッホローモンドフロムジャストビローベインデューブアンドクレグアン、ティセイリック湖は、1841年頃に初めて発表された歌謡、ボニー・バンクスオー、ロッホローモンドで知られる。歌詞は、 以下の通りである。Oh, E.L.L. Tak, The High Road, and I'll Talk, The Low Road, and I'll Be in Scottland Afroi, Bad Me and My True Love Will Never Meet Again, On The Bony, Bony Banks O, ロッホ・ローモンド。歌は何年も多くの演奏者に録音されてきた。原作者は不明で、作ったのは敵に捕まって、死を待つスコットランド兵が書いたものだと広く、信じられてきた。 彼はこの歌を故郷への最後の手紙として書き、美しい故郷をどれほど恋しく思っているかを描いた。別の話では、1745年のジャコバイト反乱でイングランド軍に捕らえられたスコットランド兵が釈放されてスコットランドへ戻る道すがらにこの歌を書いたという。ローロードとは、誰かが故郷から離れて亡くなると、妖精たちが彼の魂を家に戻すために地下に、 トンネルを掘るというケルトの伝承を表している。日本では1970年に NHK のみんなの歌で水辺の春というタイトルで紹介。片岡明が役史を担当した。ありがとうございます。